こんにちは、今回はカナヘビの水浴びです。これまで水飲み場はあっても水浴び場は設置していませんでした。今回はバスキングライトの下に水を入れたアクリルケースを設置してみました。果たして入るのでしょうか？水道水を入れた直後なので、まだ水は冷たいです。これは入ってる感じがします。水温計を入れてみました。温度はぐんぐん上がっていて、この時で28度ですね。水浴びよりライトに当たりたいようですね。水温は30度を超えていますね。ぬるま湯状態です。この状態は結構使っています。水温は34度まで上がりました。これは入ってないですね。水を避けてライトに集まっています。ということで水浴び場設置1日目でした。入りたいのか入りたくないのか設置初日ではわかりませんでした。設置場所を変えながらさらに様子を見たいと思います。またすぐ撮影しアップするのでよろしくお願いいたします。